はい、こんにちは。山下夏美です。今回はスキムボードの映像をまとめていったんで、ぜひご視聴よろしくお願いします。結構ショアブレイクがきつめというか、口が深い系の波って言えばいいですかね。ややダンパに近い波とかの乗り方について今回喋っていければいいかなと思ってます。で、早速なんですけど、このターンした後に口が深いパターンと、ターンするときに口が深い、すでにもうその2種類の波がありますね。今のとかはターンした後が口が深い波だったんですけども、そういう波は少し猶予があるので、ターンした後、ターンするときにゆっくりでいいから、こういう風にゆっくりでいいからターンをしてあげて、その後にちゃんとテールを踏んであげる。そういう合わせ方が結構重要というか、ポイントになってくるんじゃないかなっていう風には思うんですが、なかなかちょっとそこは難しい技術なんですが、できるとかなり乗れ具合が違う。で、あとはですね、こんな感じでターンするとこがすでに早い。で、そこからどんどん置いてかれてしまう場合っていうのが結構あるんじゃないかなっていうふうに思うんですが、普段スキムやってると。こんな感じでターンするとこがすでに早くて、その先にもう追いつけないパターン。こういう波はですね、もうあらかじめこんな感じで、ある程度ブレークの先端をドンピシャで合わせる。そうすると、なんとかこういうふうに置いてかれずに済む場合がある。これとかはすごい今、合わせ方が良かったですね。こんな感じで。一番肩が落ちてる場所。その波の中で。狙ってる波の中で一番肩が落ちてる場所を狙って、これとかだとちょっと間に合わない。そういう風な狙いがすごい重要かな。速いとこでターンするんじゃなくて、その波の中でもできるだけゆっくり割れてくるところを狙ってあげる。それができるとかなり乗れるかな。このラップとかすごい上手いですね。ラインまでしか取れなかったけど、いいと思う。かなりね、その合わせとね、見極めかながすごい難しいんですが、できると、この2つに関しては見極めってちゃんとできるのであれば、かなりどんな波でも乗れるようになるかな。上級者への、第一歩って感じですね。これとかうまいですね。一発でターンする。この、もう回さなきゃいけない位置が速い波っていうのは、さっきターンした後が速い波だと余裕があるっていう風に言ったんですけど、逆にこういう波はもう全然余裕がないので、一発で速く回すターンっていうのが求められるかなっていう風に思います。逆にそれができちゃえば、こんな感じで波が緩いところを選べばしっかり乗れるのは多いかなっていう風に思います。これとかちょっとターンした後が早いから今グラブで抑え込んだけど強引に。そう、こんな感じで先端をドンピシャ合わせる。これ結構頑張って先端まで狙いましたね、最後。そう、どんなに速い波でもそれができると、まだベストライドを諦めずに狙っていける
っていう部分があるんじゃないかなっていうふうに思います。合わなかった時は今みたいに軌道修正をしてあげたりとか、走るラインをもうすごい斜めに走ったりとか、そういうのも必要かなっていうふうに思います。これはうまそうだね。ただちょっと前乗りすぎたかな今のは。さあ軌道修正、これは逆に先行きすぎたから一回軌道修正で戻した感じです。先行きすぎちゃったら逆にターンの時に時間がかかってそのまま置いてかれる。ターンしきった頃にはダンパーのゾーンとかになってしまうこともあるので、ドンピシャで合わせるっていう技術が必要ですね。このターンする場所の波が速い、口が深い波はドンピシャで合わせられるようになるとかなりメイク率とハイレベルなライディングができるんじゃないかなっていうふうに思います。当然そこにはね、先ほど言った速いターンであったりとか、その後テール踏む技術であったりとかも必要なんですが、で今現在結構流し波の映像が多いんで、流し波について喋るんですけど、これは流し波に関してはターンした後にさらに速くなる場合は、ターンした直後はテールを踏むんですけど、そこからウェーブライドを狙う際は前に踏む必要があるかな。これはラップ側も一緒なんですが、流し波は特にそこの意識が重要。例えばここでターンして最初は後ろ踏むんだけど、これとかはね前逆に踏みすぎちゃったかな。ただ前に踏むことはすごい重要。ターンしてここまでは今パンプ踏んでるけど、ここからですね、今一瞬腰を落としたタイミングで一気に前にシフトウェイトしてあげる。ターンしてここテール踏んでここで前に出る。これは最近はもうブレイクしてたから今オーリーしましたけど、その意識がすごい重要。ウェーブライドをそこから狙うよっていう方は、そこのシフトウェイトのスムーズさも重要。そう、ここでしっかり前に踏む。そうするとこういう風に波の前に出れるから、そこができるようになるとかなりベストライドが狙いやすくなるかな。特にこれは上級者の人はチャレンジしてみるといいんじゃないかな。うまいですね今のスプレーター。全体が速い時は今みたいなスプレーターもありです。これはちょうどいい位置かな。一瞬軌道修正してラップライン。ちょっと軌道修正できたけど、ちょっとベストポジションからずれてましたが、かなり良かったと思う。これはライナー側か？速いから180して、さらにビッグスピンのコンビネーション狙い。これはターンして、ちょっと置いてかれちゃうかな。はい、今回はちょっとブレイクの速い波について乗り方解説してきました。最後までご視聴いただきありがとうございました。今回の動画が良ければ高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。